こんにちは、カルチベイトウクレレです。今日ご紹介するのはtkitkiのスタイル 0S17 というモデルのユーズド品です。ウクレレショップタンタンを運営している TR さんのオリジナルブランドで、塩尻市のティーズギターで作られているウクレレです。これはtkitkiの中でもノスタルジックシリーズっていうヴィンテージの雰囲気に特化したモデルです。もう一個12フレットまでのモデルもあるんですけど、これは17フレットまで延長したモデルになっています。でボディはアフリカンマホガニーの単板、ネックもアフリカンマホガニーです。で指板が結構赤っぽい感じなんですけど、これはハカランダを使っているそうです。でブリッジはパーフェロですね。でナットサドルはデルリンという樹脂ですね、プラスチックのようなものでできていまして、ペグはシルバーの UPT に黒いノブがついています。でナット幅は 35mm で弦長 345mm のもう本当にいわゆるマーチンのソプラノウクレレをリスペクトして作られたような仕様になっています。でこちら中古なんですけど、目立つ傷はなくてですね、新品に近い状態。ネックの反りとかボディのトップの変形なんかもほとんど見られないので、コンディションとしてはものすごくいい状態です。ただ中古品ということでお求めやすいお値段になっていますので、ぜひご検討ください。